三和サプライのタッチパッド付き Bluetooth キーボードを使えば、上にあるこのマークのキーを押すことによってスクリーンショットが撮れるようになっています。キーボードを iPad にペアリングしてみましょう。キーボードの電源スイッチをオンにします。iPad の設定アプリを起動します。Bluetooth をタップします。キーボードのペアリングボタンをオンにします。ファンクションキーを押して C のキーを押します。そうすると三和 BT キーボードという表示が出ますので、これをタップします。接続済みとなりました。キーボードのこのキーを押します。また外付けのキーボードであれば、コマンドキーとシフトキーを押したまま数字の3のキーを押すとスクリーンショットが撮れます。以上で紹介を終わります。